たフォールアットワーク、本日はですね、プレイヤーは私ブルーホースではございません。いつも編集を頑張ってくれている編集さんにプレイをしていただきます。前回9番までクリアしたんでね、10番までやろうと思っています。ということで編集さん頑張ってください。編集さん一切喋りませんよね。出てます。はい、ということなので、私は今日後ろから、ニュージーランド産のバニラアイスを優雅に食べながらプレイをさせていただきます。ということで編集さんどうぞ。はい、で前回9ステージまでクリアしたんで、今回は10ステージ目からやっていってもらいます。アイス食べる。これゲームオーバーになる辛いパターンのやつですよね。で登っていきます。この間結構厄介で、あ、上手で、そっから助走に行けるかな。こうふわっと降りて、なんか分かった気がする。気のせいかな、違ってたらこうなっちゃう。スペースがうまく反応してくれないですね。顎かいてる。顎かいてるスペースを押す練習をしてます。ワンワン、うい。これまだ言って1ステージ目なんだよね。もう最初ここだよね。これ多分ね、まず俺ここまでたどり着くのに何かお亡くなりになってるかわかんないっていうところですからね。あ、なんか全然うまく反応しないね、スペースが。あれ罰ってなってるのか。ごめん、さっき、あ、分かったって言ったけど、偉そうに言ったけど、何も関係ねえや。音楽が急にアグレッシブになったな。
満を持してカメラマンさんも投入しないとあかんか。そう、崩れ缶跳ねねえな。本当にね、練習の時はね、素晴らしいセンスでした。やっぱりレベルが難易度上がると難しいのかな。まあそりゃそうだわな。ステージ3までしかやってないのにいきなり10いったらそりゃむずいってなりますわな。ちなみにこれ皆さんには一切わからないんですけど、パソコンの画面前にいるのは当然編集さんです。でその後ろで私が喋っているので、どう考えても編集さんにとってはうぜえ。うん、あれだよね、スタバのカップを蹴散らしていくしかないね。多分あれね、左がチャイティでね、右がねゆずはちみつレモンですよ。さあ行けーモンスターボール。お、なんかうまく跳ねないよな。これをどうすればな。これ本をなんか押して、あ、いった、うおウェー、はい、24でいくのかな。なるほど、ポーンと跳ねて飛んでいきなさいってことね。頑張れ、よし、食べます。このね、草の上に、ね、跳ねないの、あのバツマーがあるでしょ。ピクサーの罠。え？なに？え？え？なんで？なるほど。今何が起こったかというと、怪奇現象です。あ、戻れない。強引に行けない、行けない、むずそう。よかった、俺今日やるパートじゃなくて。あの真ん中でさ、すごいさ、プロジェクターがいろいろ映し出してくれてるのないんだけどさ、そもそもそこにたどり着けないことがもうあれな、問題だもんね。あ、行った、出た。で、上を通ったら映像が途切れない、途切れない。あ、モニターどうなってんだろうね。まあそれはそんなことはどうでもよろしくって。で、ほん、ほいほいほい。あー、なるほど、そこまでいかなあかんのか。じゃあもうやることは一つだよね。そっちかーい。
がしかし距離が足りない。プロジェクターとコーヒーカップの間に挟まれ、スマイルここでダウン。さあここで4度目の正直、4度目の正直。さあ今プロジェクターの上に乗って、そして電話機がポーンと落ちてきた。そして今配管口に飲み込まれていて本棚のように落ちた。さあここから慎重だ。そうバグの上をビョーン、あバグとケロですね、うん、そして水を垂らす、ぐるぐる回っていく。さあ今度こそ晴れの上にうまいこと乗って、さあ栄光の架け橋を目指して、栄光への扇風機の羽、そしてそれに乗ってうまくくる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 ゴー。ウーさあ NEXT LEVEL 行きますか。いったー is now。 おっとここでなんとついに来た。迷わずユーズを選んだ。なぜかというと編集さん、バレーボール選手だった。さあ指示のされていないゴールに今入ろうとしているが、それは違う、そこがゴールではなかった、残念だ。さあ出てこれるか。さあ出てきた、さあ出てきた、さあピョイーンと言っている、さあピョイーンと言っている。さあここからどこに向かっていこうというのかね。おーっとここで乗っていって、さあ今落ちた、水がポーン。さあジャンプできなくなった。これはいわゆるゲームオーバー。さあここでゴールを目指して、今まさにピョーン、もちろんピョン、おっとピョイーンといった。さあここで落ち着いてピョイーン、タイミングライバー、嘘だ、破壊力抜群。そしてここでゆっくりと今下っていく。そうだバレーボールはまさにそんなゲームだった。そう6人がひしめき合うコートの中でボールを落としてしまったら相手の点数になってしまう。しかし逆に言えば、落とすべきところにボールを落とすことができれば自分たちのポイントになる。しかしここはうまくいかない、自陣に落ちてしまった。うるさいという目で見られている。しかし実況とはこういうものだ。おっとここでタイムアウト、相手に8ポイントが入ったためにここでなんとテクニカルタイムアウトだ。さあ皆さんここで1分半少々お待ちくださいませ。さあタイムアウト OK。 さあバブのアンダートス、そしてリベロがもう一回拾う。ポジションがよく分かっていない。さあここでどうなるか。おっとここでまたピョンと飛べと、ピョンと飛べという合図が起こっている。さあピョンと飛ぶことができるのか。さあ慎重にアンダーパスを渡している。すげえ、そうだ、そしてうまいところに乗って、おっとここで下からレシーブを送ってあげないと、お前に対してトスは渡してやるな。上がらないよっと、ここでしかし、おっとまさか行くのか、ゴイン飛べない、おっとゴイ箱の中からまさか奇跡の飛べない。おっとこれはまた自陣にボールが飛ぶんだ。さあバムのアンダートスで、ね、もう一度トス。変な飲み方した。喉痛い。痛い。大丈夫。病院。なんかバカにされてる気分ですね。さあ飛べるか。アウト。ブイブイ。ついに編集さん遊び始めた。これね、編集さんのね癖でもあるんですよね。あれ。急に。あ、飛んだ飛んだ。病院。さあとどめだ。そして今ジャンプ。そしてもう一度ジャンプ。これがねうまくいかないんですよね。ペットボトルまで行ったら飛べるとかないかな。お、飛べた。おっとここで奇跡の復活。まだ地震に落ちていないが落ちてきた。ボールが動けない。これはまさにバスケットゴールと、そしてバックボードに、バスケットボール。さあ仕切り直してもう一度実況を始めよう。さあ編集さんが笑って下を向いている。しかしそれでもプレーは続行。ピョン、おっとここでうまくいった。さあ月額8000円のウォータークルーラーめがけて、今まさに栄光への架け橋。そこに残ってどうしたらいいんだろう。え、そっからどう
やって登ると思う。なんで博多弁あのお尻掘らないでピョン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 、ここに乗るとうまく飛べなくなる現象が起こるよね。このゲーム欠陥なんじゃないですか。もう一回ピョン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 、ウイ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 、いすごい直接行こうとした。省略系、しかし残念ながら羽の上に乗ってしまうと飛ぶことができない。アマゾン土佐川急便、あれ箱の色変わった。Try this. おっと、またここで阻まれた。鉛筆がちょいと出てきた。おっと、ここで鉛筆に八つ当たりだ。しかし復讐されて鉛筆に逆に乗られている。ヨイン、ヨイン。さあ、おっと、これは難しい。まるでピンボールみたいだ。さあ、うまいこと登って、うまいこと登って、うまいこと、うまいこと登って、うまいこと登って、ピョーン。さあ、もう一度行こう。今だ。そしてくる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 、ジャンプ。そして落ち着いて、お、いいね、いいタイミング。そしてトンとして、いやー、阻まれた。まるで炎のゴブレットとアズガバンの囚人と、そして不死鳥の騎士団の3冊に阻まれたような気がした。しかし炎のゴブレットおよび不死鳥の騎士団は上下巻に分かれているから合計5冊ないとおかしい。炎のゴブレットとアズガバンと不死鳥の騎士団に阻まれているが、しかし強引に出てきた。しかしこれ以上はうまくいかない。うまく、お、行くか。ああ、ここで諦めて負けじゃない。ピョンピョン、むずいっすね。これでもさ、今私実況してるじゃないですか。で、プレイしてるのは編集さんじゃないですか。編集さんはこう、自分でこの実況、実況は私ですけど、自分のプレイをこう編集するっていうのは、一体どんな気持ちでこれからプレイをなされるんですか。これ、あー、なるほど。もう、運を言わさずさすといけということですね。ぴょん。入れない。なかなかむずいんだよね、これ最後入るのね。やばい。落ち着いて。今ボールを手に入れました。ありがとうございます。もう一度ステージやりたい。やったー、ここは勇者。俺ならもう心がズタズタに引き裂かれて、もうこれ以上はプレイできない。しかし編集さんのメンタル、なんと鋼で鋼鉄です。そして何よりカッチン鉱石だった。とりあえず消火器の上に登って火を鎮火。新しい椅子にタロウをして、あ、出てきた出てきた。お、強引に行けましたね。強引に行って、まさかの自分のプレイに爆笑しておりますね。そんなことが起こってよろしいのでしょうか。今肩をものすごく震わしております。さあ、プレイ続行なるか。次待ち受けているのはピクサーだ。ピクサー vs V リーグ。ピョン。え、待って、これどうやっていくのか。皆さんコメントで返信ください。生放送じゃなかった。あっちまで行ってふわっと浮くのかな。他に落とすものあります？落とすものないよね。だってあれ落ちちゃってますもんね。え？
蚊に届かない。これどうやるんだろう。あれかな。うまいこと言う。端っこの方から。こっとここでやり直す選択をした。私の人生まだまだこれからよーと言わんばかりですね。私もそう思います。編集さん私より若いですからね。ってなるのがなんか飛べないんだよね。でここまではたどり着いた。でもう一回ピョンと飛びます。でほい、缶に押されてついに飛べなくなってしまった。これどういうことなんですかね。これどうやってやったらいいの。サウンドコントロールス繰り返し。そして今まさに鼻をすするタイム。あ、今珍しく編集さんの声が漏れました。ごちそうさまでございます。もしかしたら音楽のボリュームが5秒ばかりうるさくなって声がかき消されているかもしれませんが、そんなことを気にしたらまずいですよ。これあのむずいよね。自分でプレイしてないゲームを実況するってはるかにむずいですよね。自分だったらなんかこう感情を込めてあーとかいいとかいいとかうんとか言いますけど、そういうわけにはいかないですからね。でくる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 ぴょん、そしてもう一回ぴょん。ここが一体何を示しているのかが、サッパリンゴリラパンツミキリンがわからない。あ、おう、はい、ということですんで、今回ですね、編集さんにプレイをしていただきました。頑張った編集さんに皆さんどうか高評価お願いいたします。ということで、あとで14、15、16、17、30ステージということで、まあ、折り返し近くまで来たということですんで、もともとこれワンパートで終わらせるつもりだったんですが、編集さんがあんた途中で投げ出すんだっていう風に煽られてしまいましたので、だったらおめえやってみろやということで、あのやらしたんですけれども、私よりもはるかにスッスッスッって進んじゃいましたね。くっつく冗談はさておき、まあ、っていうことなのでパート3以降また私が戻って、自分で実況していきたいと思いますので、引き続きまたご覧いただけたらと思います。ということで本日も動画ご視聴最後までありがとうございました。また次回お会いいたしましょう。バイナナーサイキュー。バイナナーサイキュー、違う違う違う、さよなら、バイキュー。